テキーラの瓶を数本を運ばせ、ショットグラスではなく大きめのグラスを10杯並べ、全部に並々注いだ。その場にいた周りの人たちは完全に引いていた。軽く深呼吸した後、5杯ガッと続けて開けた。勢いと根性と気合だけで全部飲み干す。死ぬかと思った。もちろんそんな量を一気に飲めば当然おかしくもなる。気持ちも体もいっぱいいっぱいだ。一度胃の中には無理やり入れたものの、口元に何度も戻ってこようとするテキーラを無理やりぐーっと抑え、なんとか耐えた。そして挨拶。ごちそうさまでした、K さん。これ、お願いします。と、残りの5杯をすっと差し出した。彼が突然笑って大声で言った。お前変わってんな。面白えわ。そんなに飲んでくれたのなら、俺も飲むわ。と、4杯一気に飲み干す。化け物だ。そして彼が最後の一杯を手にしながら言った。おめえの気合はよくわかったからさ、もうやめようぜ。と、最後の一杯を飲み干した。僕は、ありがとうございます。と頭を下げ終了。もちろん、その時もギリギリの状態で、なんとか座っていたが、なんとか乗り越えた。ヨシキが耳元で囁く。よく頑張ったね。どんな言葉も返せないほど、テキーラが噴水のごとく口から溢れ出そうになっていた。もし普通にチビチビ飲んでいれば、向こうの方が体も大きい上に、相手のペースで飲まされることになる。簡単に潰されてしまう。今後の付き合いでもそういう飲まされ方になるだろう。こいつと半端な気持ちで勝負すると、大変なことになる、と思ってもらえれば、それもある種のリスペクトにつながる。